いびきの原因、実は疲れでも太ってるからでもないんです。仰向けで眠ると重力で下の付け根が喉の奥に落ちてしまう。狭くなった空気の通り道を息が通るとき、喉の粘膜が震えて音が出る。これがいびきの正体です。だから今夜からは横向きで寝るだけ。舌が落ちにくくなっていびきがぐっと静かになります。枕を少し高くして背中にクッションを当てれば横向きキープも簡単。明日の朝は喉すっきり役立つ雑学フォローで毎日どうぞ。